はい、本日はですねこちらワークマンのジャケットと後ろにあるノースフェイスのジャケットの比較をしていきたいなというふうに思います。これサムネパッて見てもらったら分かると思うんですけどめちゃくちゃ似てるんですよね。あのワークマンとうとうやっちゃいましたねと、ノースフェイスのクライムライトジャケットが人気なのは分かるけどもめちゃくちゃそっくりなやつ作っちゃったじゃないのと、まあ、作っちゃったらやっぱ比較しなあかんよねということでね、あの先ほどこちらワークマンの方で購入してきたんですけども、まあ、今もう一回見てみましょうか。もうめちゃくちゃ似てる、もうほぼ一緒、ロゴがないだけという感じで、ここノースエースってロゴね、あの茶色の方こっちの方入ってる、グレーの方は何も入ってない、これワークマンの方ですわ、あの今買ってきた方なんでね。これじゃあ裏側見ていきましょう。あ、裏は若干ちゃうけど表の方なんかもうそっくりですよねと、もうロゴさえ隠したらどっちがどっちか分かりませんでいうことになってると思うんですけど、まあ、これがね値段もそれはもちろん全然値段10倍ぐらい違うかな、違うし、まあ、知名度なんかも違うんですけど、ほんならじゃあそれ着心地どないですのと、で実際日常生活で使っててそんな10倍も違い感じれますかと、まあ、そこがね結局皆さんが気になってくるところやと思いますので、まあ、今日はせっかく両方あるのであの比べていきたいななんて思ったりするんですけども、まあ、流れとしてはまず値段ですよね。値段、お値段がなんぼ違うんですかっていう話をして、その次にはじゃあ見た目ですよね。見た目どういうとこ違いますのって、実は若干違うとこもあるんですけど、まあまあほぼほぼ似てますわ。それ以外にやったら持ち運びはどっちの方がいいですかとか、着心地どっちの方がええんですかとか、雨用として実際使えますかとかね。ほんで最後はですねこの動画からちょっと試みようと思うんですけど、特典パートとして僕の本音みたいなのもちょっと入れたいなと思ってますので、普段はまあ客観的な目線でねどっちも忖度なくお話してるつもりなんですけども、まあ、僕個人的にははっきり言うて前半では言いませんでしたけど、これまあこう本音としてはこれですわみたいなところのね、あの最後にケツに突っ込みたいなというふうに思いますので、そんな順番でいこうと思います。まず価格からいきましょうか。こちらのワークマンの方が税込みで4900円なんですね。でしかも4900円のジャケットじゃなくて4900円でジャケットとなんとまあパンツもついてくるんだよということで、めちゃくちゃお買い得セットですやんということになってるんですけども、これがワークマンの価格、上下セットでなんと4900円、ポッキリ、それ以上余計な追加やオプションもありません。もうこれを買うだけ、もうこれ以外オプションでなんかつけろとか、なんやドリンク飲ましてくれとか、私誕生日なんですとか、女の子にもぜひいっぱいとか、もうそういうのは一切なし、もうとにかくこの4900円払うだけで上下がレインウェアというか、まあ、こういったジャケットが買えると。じゃあ対してノースフェイスの方どうですかと、これはもう別々なんですね。実はこれセットアップで後ろにも用意してるんですけど、まず上のジャケットだけで33,000円、もう6倍ぐらいしてるやないかいうことになっていくんですけど、まずジャケットが33,000円ね。でこのパンツの方が18,000なんぼぐらいなんですよね。あ、19,800円だわ。なのでこの両方合わせるとですね52,800円ということで、52,800円で上下揃うのがノースフェイス、このワークマンの方は4,900円ポッキリで上下が揃っちゃうんだと。まずこの価格差がすごいですよね。10倍以上開いてる。たった1着これノースフェイスの上下買おうと思ったら、ワークマンのこのジャケットで10着買えますよというのがまず値段になってるんですね。まあただですね、このチャンネル見ていただいてる方っていうのはですね、いや値段はいいねんけど、それよりも品質がいいかどうかを気にされてる方が多いと思いますので、次は品質の方に行きましょう。そしたらじゃあ見た目からいきますか。見た目いきましょう。はい、とまあこのように並べてみたんですけども、両方ともねサイズは XL なんですよね。ノースフェイスの方も XL サイズ、ワークマンの方もこの LL って書いてるんですけど XL サイズですね。これでもしかしほんまにロゴをここにつけちゃったらマジでノースフェイスちゃうかって思う人は思うかもしれんけど、それぐらいスクリソツですよね。まあでは見ていきましょう。まずねポケットの位置とかはね一応ほぼほぼ一緒なんですよ。この両脇のところにポケット、これワークマンの方はね止水ジップ仕様になってるんですよね。だからこの辺とかは一応水が入ってこない仕様にはなってるんですけど、やっぱりワークマン安いからか知らんけど、この止水ジップも割れちゃってるんですよね。ここうわー割れてる、止水ジップの意味ないやないかいいう感じなんですけど、まあこういうちょっと品質にはね若干問題があるんかなと思ったりするんですが、まあそれでも安いっていうのがワークマンですね。ポケットある。でノースフェイスの方はこれは対してフラップなんですね。上からこういう風に生地を貼り合わせることで水が入ってこないようになってるという風な感じですね。だからジップに関しては止水ジップではないんですね。普通のジップという感じになってるので、まあこの辺はさすがですよね。ジップのブランド YKK が作ってるということになってるのでね、まあこういうジップに穴が開いてたりすることはないんですけども、対してこのワークマンの方はですね、まあブランド名とか特に書いてないんですね。まあジップにブランドがあるっていうのも服が好きじゃないとどうでもいいかもしれないんですけども、まあこういうところがね、まあ、ちょっと割れに通じてるんかもしれないんですけど、これが両脇のポケットと。で対してこの前身頃のところのジップがあるじゃないですか。前身頃って言って分かるのかな、この前の あの前面とかね。でここのジップはノースフェイスはね、これが逆に止水ジップなんですよね。言えてない止水ジップなんですよ。これはあの水が入ってこないようになってますよということで、まあ、一回僕のよく飲んでる水のねスノーピークちゃんでポロンとしましょうか。
ポロンチョっつっても、まあ、こんな感じでね、あの水が入らないんですよ。これが、まあ、止水ジップですよね。ちょんちょんちょんと。そしてこのワークマンの方は普通のジップなんで、まあ、これはね水が入っちゃうんですけど、ちゃんと上から生地当てて雨が入らないようにやってるよということなんで、これノースフェイスとは逆ですよね。ノースフェイスはこの前の部分が止水ジップ使ってて、横に関してはこういう生地を上から合わせてると。だからここは濡れないですよ。ワークマンの方は前は生地合わせてて濡れへんけども、ここに関しては止水ジップ使ってますよと。まあ、だからどうなんですかね、普通によく脱ぎ着する方はこのフラップって結構めんどくさいと思うんで、こっちの方がいいと思うんですけど、逆にあんま脱ぎ着せえへんねんけど、ポケットにいろいろ荷物入れるねんっていう方はこっちの方がね入れやすいと思うんですよ。やっぱフラップってね結構邪魔なんですよね、こういちいちめくったりとかするのが。まあ、この辺がね、まあ、微妙な差になってるんですけど、まあまあほぼほぼ似てますわ。あとね、袖のベルクロなんかもうそっくり、これほぼ一緒、何がちゃうのと思うぐらい一緒なんですけど、こんな感じでね、マジックテープでビリビリってやって、でビリビリって止めて、でこっちも一緒、ビリビリってやってビリビリって止めるけども、しっかりここにはゴム入ってるんですね。だからマジックテープを止めた状態でもう袖をピュッて入れると、ほんでキュッてしまってくれると。これワークマンも同様にマジックテープ止めてるんやけども、こうキューって伸びてくれて手首までキュッてしまうと、あら便利ということになってるんですね。まあそれ以外もさっといきますけど、ここのね裾のところにもあのドローコードって言って、こういうコードがあることでギューって裾を絞ったりもできるんですけど、まあ、これがノースフェイスには両脇、左側にもあるし右側にもあると。でワークマンの方は両方にはなくて右側にしかないんですけど、まあ、これでちょっと、腰からの風の侵入とか雨風をしのぐっていうのもギュッてできるという感じですね。で首元のところにもドローコードあるので、このフードのところのサイズをギュッてちっちゃくとかできるという感じになってます。まあ若干仕様は違うにしても、まあまあ機能としては同じですわ。で対して裏側はですね、あれと思ったらですね、これなんかワークマンの方にはなんか入ってますね。これワークマンのブランドロゴなんかな、わからんけど。でも裁断とかもほんまクリソツ、この後ろ見てください、ノースフェイスのところに裁断ほぼないでしょ。この脇のところとかに若干ある。でワークマンの方もそう、ほぼほぼこれは裁断なくて、この脇のところに裁断が若干あると。あれどこやったっけ、ここや。ほんで後ろから見た時のね、このビューイーンっていうこの曲がってる感じ、これももうめっちゃ似てる。まあこれが見た目ですね。次はね着心地を見ていきたいなと思うんですけども、まあ、見ていきたいというか実際着ていきますわ。じゃあまずノースフェイスの方ね、こっちはもう着慣れてるから、まあ、どんな感じかは分かるんですけど、はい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 、まあちょっとゆとりのある感じでね、実は生地自体にそんなにめちゃくちゃストレッチがギュンギュン伸びるっていう感じではなくて、まあ、ナイロンっていうね生地が使われてるんですけど、そもそもの、作り自体が動きやすいような設計になってるんですね。ちょっと脇のアームホールを大きめにしてこうやって動かせやすくなったりとかね、ここチュンチュンになったらやっぱ袖もヒュッて上がってくるじゃないですか。まあそんなも考えられて作られてるっていうのが、まあこのノースフェイスの方で、ほんで対してワークマンの方は僕はこれ初めて着るのでどんな感じか分かりませんけど、こっちはね実は生地若干違うんですよね。これポリエステルって生地になってるんで、まあ、強度的に言うとこのノースフェイスの方が若干強度はある感じなんですけど、まあそんなに河川やからあんま変わりませんけどね。あこっちはねやっぱり若干ストレッチ性が効いてるんかな、やけどまあまあそんなめちゃくちゃストレッチが入ってるわけじゃないけど、まあ若干ストレッチがあるかなと。だからこういう風に突っ張るじゃないですか、背中とかギューで突っ張った時にギュインギュインって伸びる感じなんですよね。そやけどこれ着てる感じでなんか思うのがね、やっぱ蒸れそうですね。あ蒸れてきそうやなみたいな、まあ、上質なカッパみたいな感じはすんねんやけども、もう今の段階でもちょっと中が蒸れてる感じがするというか。でそれはなんでなのというと、このノースフェイスの方はねゴアテックスっていう生地が使われてて、まあ蒸れにくい生地が使われてるので、どうしてもカッパとかってこう蒸れてきてなんかもう熱なってくるじゃないですか、ベチョベチョになるじゃないですか、雨濡れてへんのに汗でベチョベチョですっていうことあると思うんですけど、まあそういうのがねゴアテックスはないんですが、まあ、このワークマンの方は、まあ、雨は守ってくれるか知らんけどもめちゃくちゃ蒸れそうやなと。もう今の段階でも脇ちょっとじんわりしてるんですよね。これはまあ確かに着てみたら着比べるとも全く違いますね。ただ着心地的にはそんなめっちゃ悪いとかは全然ないんで、まああれですけどね。だからもう割り切っちゃってもカッパやと思って着るんやったら全然ワークマンの方とかでもいいと思うんですけど、まあ、その代わり蒸れますせど。ほんでこの後まあ見てもらうんですけど、生地もやっぱ若干分厚い感じはしますね。まあ、やから蒸れるんやろうけどね、まあ、ちょっと今から生地見ていきましょうか、厚さね。それではですねこの計測器で測っていきたいなと思います。ピントが合ってないけどあったかな、うんあったあった。ではまずノースフェイスの方からね、多分こっちの方が生地薄いと思いますけど、ここの裾のとこの生地パッとやると 0.2 ミリぐらいですね。 0.223 ミリ。で対してワークマンの方は 0.395 ミリ、やっぱ倍近く、まあ、倍までいかんけども 1.5 倍ぐらいは分厚い感じですね。でさらにねこの生地が当たる部分、肌に当たる部分ってあるじゃないですか、この裏側の部分がね、ワークマンのがこんな感じなんですよね。生地感的にちょっとなんていうのな、まあ、カーテンみたいな感じなんかな、ちょっとまあ肉厚な感じというか。で対してノースフェイスの方はもうちょっとサラサラしてる感じですね。もっと薄い感じでサラサラしてる。だからまあこれもね厳密に言うと3枚の生地がパチンって1枚にぴったんこしてる感じなんで、このワークマンも同じなんですよね。3枚の生地をパチンって一緒にやってるので、原理として
としてはもう全く一緒なんですけど、まあ、それが荒いっていう感じですね。もういかにも3枚ひっついてますせみたいな感じになってるのか、え、これ3枚ありますのこのノースフェイスの方1枚に見えますよっていうのが、まあ、この辺がちょっと技術の差というか着心地の差にもなってきますね。ほんで次はね収納見てもらいたいんですけどね、これワークマンの方はご丁寧にこんな収納袋ついてるんですね。まあ、ちょっと比較的大きめな感じですね。ほんで対してノースフェイスの方も袋あって、まあ、こんな感じであるので両方とも一回入れていきましょうか。はい、とまあこんな感じでできました。ワークマンの方はもうほんまパンツも入れるようになってるのでめちゃくちゃスカスカですけど、ノースフェイスの方はこれジャケット入れるようだからねパンパンなんですけど、弱点ここすぐ破れるというね。もうこのジャケット3着ぐらい購入してるんですけど、もうあと2着ともねここも破れてるので、まあこれめちゃくちゃ壊れやすいので気をつけてくださいと。まあどっちも収納できるのでね持ち運びはできますせーということになってて、次重さ1回測ってみようか。重さはどんなもんなのかな。287g。 でワークマンちゃんの方が460。あ、重いな結構。見た目は似てるんですけど重さは全然違いましたね。 280g 台と 460g やから、まあ、ちょっとカバンの中に入れる時もちょっとかさばるかもしれないですね。このワークマンの方はね、ノースフェイスの方はもうちょっとちっちゃくなるかもしれんけど、まあ、この辺が違いですかね。はい、ということでね、まあ、最後はあの着用してる様子とかこう見てもらおうかなと思うんですけど、まあ、正直見てる感じとかはそんな違いってないんですよね。ほんでパンツに関しても、まあ、パンツもとびっきり違うのというと、まあ、別にそんなに違いもないし、まあ、パッと見た印象やったらロゴがあるかないかだけのちゃいますみたいな、まあ、ただ雨の日に着ていくってなってくるとこれが結構な数値の違いにも出てるんですけど、ワークマンの方やったら、まあ、小雨とか普通の雨とかぐらいやと全然問題なく着れるんですけど、やっぱり縫製とかに若干甘さもあるし、さっきも言ってもらったみたいに止水ジップがこうちょっと割れてきたりしてるので、やっぱこういうところから雨って入ってくる可能性あるやろうなとか思うし、まあ、さらにもっと大雨とか嵐とかになってきたりしたら、まあ、もちろん浸水してくるやろうなという感じになってるので、もう完全防水って歌ってない理由が多分そこなんですよね。完全防水ではない、ちょっとの天候とかちょっと縫製の甘さによっては水が入ってくる可能性は全然あるっていうのがこのワークマンの方で、まあ、対してノースフェイスのこのゴアテックスってやつはもう完全防水と歌ってるので、絶対にどこからも雨が入ってこうへんとか水が入ってこうへんっていうのが保証されてるジャケットなんですよね。まあ、この辺がまあ大きく変わってくるところやとは思うんですけど、まあ、それが10倍の値段の違いなんのかというとですね、まあまあそこは人の価値観によるかなと。まあほんま車と一緒ですよね。軽自動車、ワークマンが軽自動車になったら、まあ、ノースフェイスの方が10倍ぐらいするから、まあベンツみたいな感じでね、まあ、軽自動車100万ぐらいで買えるけど、ベンツやったら1000万ぐらいするのと一緒で、まあ、クラスによって知りませんよ。僕はあの車詳しくないからね分からんけど、ゲレンデとかやったら1000万ぐらいするじゃないですか。またそれもグレードによっては2000万するとか言われる可能性あるんですけど、まあとにかく10倍ぐらい違うと。だけどまあこのジャケットもそう、10倍ぐらい違うけども、10倍速くスピードが出るとか、10倍乗り心地がいいとか、10倍燃費がいいとか、そういうわけじゃなくて、まあ、ちょっとしたところの着心地であったりだとか、コンパクトになるとか、あとそれ以外にやったらどんな天候でも着れるとかね、そういったところの保証がついてくるっていうのが、まあ、この10倍の違いになってくると思うので、まあ、それが高いと思うか安いと思うかは人によって違うと思うんですけど、まあその辺なんかをね、まあ、今回は比較させてもらったということになってます。でまあ最後はね特典パートに行きたいと思うんで、まあ、ここからはね僕の個人的な主観というか個人的な意見になってるので、もうこの辺で一旦終わってもらったらいいと思いますので、一度動画を締めたいなというふうに思います。本日はですね、ノースフェイスのジャケットとワークマンのジャケットを比較してみたという動画になってます。また別動画でお会いしましょう。では特典パートに移ります。はい、最後はね感想を言っていきたいんですけど、正直僕からしたら別にどっちでもいいんですよ。ただ僕の価値観としてはやっぱりいいものを長く着たりとか、せっかくお金出すんやったら来年ゴミになってるものってめっちゃもったいない気がするんですよね。でまあワークマンの方がゴミになるかどうかわからないんですけど、例えばカッパ用とかで買ったとして来年水が浸透してきましたとか、今年もう縫製が破れましたとかってなったりしたら、そのお金めっちゃ4,900円めっちゃもったいないなとかって思ったりするんで、僕はね迷わずもし払えるんやったらこのノースフェイスの方のジャケットを買うとは思うんですけど、まあ、というのもなんでかっていうと、僕ねバイクの教習とか行ってるじゃないですか。ほんならバイクの教習ってね雨の日でもやるんですよ。で雨の日でやるのもいいねんけども、思ってる以上に1時間雨の中にさらされるのって結構濡れるんですよね。で僕の場合こういうゴアテックスのジャケットの上下で来て教習受けてるんですけど、普通のカッパ着てはる方とかってやっぱり浸水されてる方多かったりして、教習終わりました、カッパ脱ぎます、もうカタンとこうビチョビチョとかなってるのを見たりしたら、せっかく4900円払ったカッパ代めっちゃもったいないなみたいな、もうなんかそれやったらカッパ着てる意味あるとかって思ったりするんですよね。まあ、なので、まあ、僕としてはまあ10倍高くてもゴアテックスの方がいいんじゃないかなと。別にこのノースフェイスの方じゃなくてもね、あのゴアテックスのジャケットっていっぱいあったりするので、まあその辺がいいかなというふうに思いますので、今回から初めて特典パートを用意させてもらったんですけど、まあ、これは僕の個人的な趣味思考を適当にペラペラ喋ってるだけになっておりますので、まあ、今日はこの辺で終わりたいなというふうに思います。ではまた別動画でお会いしましょう。ありがとうございました。